。今回はフォアハンドのスイングの仕方を説明します。スイングの説明をする前になんですけれども、ちょっと腕の動きだけ、先に説明させてください。腕は体の前側がすごく使い勝手がいい、力が入りやすいで、何をやってるか分かりやすい状態になってます。で、右側に行けば、こっち側に行けば行くほど自由が利かないし、ちょっと張りがあって指先が何やってるか分かりにくいっていう状態になってきます。それは自分の名前をこの辺で書いたりで、次こっちで書けば大体やりにくいなっていうのは分かると思うんですけれども、ここでは書けるけどここは書きにくい。でも書けなくはない。この書けなくはないっていうのはポイントなんですけどね、下手な人のポイントなんですよね。できなくはないでやってしまうっていうのは良くないんですよね。なんで、もしスイングを開始するんだったら、この辺からは思いっきり振らない方がいいってことになります。よしよか。ここからここにはあるんだけど、バックスイングしてここに腕はあるんだけど、ここから思いっきりやってしまうと何をやってるか分からないし、やったところではそんなに、スピードも出ないしですね。だったらこの辺はあんまりグッとやらずに、ここはちょっと丁寧にスタートを切っといて、でそれから腕が使いやすいこの辺のポジションになったら強く振ろうというのが久保田テニスの考え方です。この辺はあんまりやらない。でもここからスピードアップ。これは私のブログの方で説明している3割3割のスイングになります。全体の振りの最初の3割の距離、長さを、マックススピードの3割の速さでスタート切って振るっていうことです。ここからこの辺はスピードアップしない。でもここから先はスピードアップするっていうのが久保田テニスの3割3割のスイングです。ちょっと一回やってみますね。スタートを切って手が落ちるまで、手が落ちて右足の前に来るまでの速さと、その後の速さの違いを見てください。今ので分かったでしょうか。この辺はあんまりスタート強くしない。丁寧に下ろしてその後にスタートを切る。間違ったやり方としては、この状態からスピードアップ。ちょっとやってみますね。これをやるとちょっと息が止まるし、足を踏ん張らせたくなりますよね。ここからだと腕が重いんで踏ん張ってやりたくなってくる。これは間違いの方です。正しくはちょっと速さの違いが良かったでしょうか。で、いろんな振り方あるんですけども、あると思うんですけども、久保田テニスではこの構えからのゆっくりから速くっていう切り返しの、スイングを教えています。それ以外で、使い勝手がいいな、当てやすいな、毛が少ないなと思えるのがないんですよね。これが一番楽で、ボールに当てやすくて、で怪我も少ないっていう打ち方だと思います。その、理由としてはですね、まずここから振り出した時にボールの後ろを取りやすいということです。最初の3割の状態でボールの後ろにセットして、それから合わせに行きやすい。
でその次の理由としてはまず楽ですよね。こっからいきなりこっちに引っ張るよりもちょっと下ろした勢い、これは力を抜けばこっちに行きますからね。肩の力を抜けばスタート切れる。この状態、楽な状態を作って一回休憩を作って、それからスタートを切れます。一回引いて休んだら、この休みが取れるというのはすごく大事になってきます。それは直前までボールが見えるかどうかに関係してくるところです。ここから頑張ってボールが見えるとは私は思えないです。でもここでちょっと休んで力を抜いてられるんだったら、球見てられるかなっていうのがあります。引いて休んで、それから触る、引く、休む、触る、引く、合わせる、触る、引く、休む、触る。でもう一つ重要な要素としては、順回転、トップスピン側の回転にならないといけないということです。でそれはスタートした時に面をかぶせていれば、だいたい次の瞬間で面が開くはず。なぜなら肩の動きが、これ手のひらを下にしたとしますね。面が下向きになったとします。でこの手を左方向に動かした時に、だいたいみんなこうなるはずです。手のひらが横側に向くはずです。これが面の開きになってトップスピンを打てるようになってきます。よろしいでしょう。ここからこれでスピンになります。ここからこういう動きで、この状態からボールに触ることができれば絶対スピンしか打てないはずです。この状態から触ったら絶対縦回転にしかならないはずです。横回転が混ざらない。スイングを確かめる時の重要な点としては、4つあります。まずボールに当てやすい、次楽でトップスピンになる、あと怪我をしないですか。で最後の怪我をしないということはどういうことかというと、この位置、腕がここに落ちて、この位置から左方向、私に対して左方向に振ろうとしたとき、腕の周辺の力で一番使えるのは右胸です。右胸を収縮させると思いっきり腕がこっち側に引っ張ることができます。胸で打つという、私のブログの方で胸で打つようにというふうに書いてるのはこのことです。ここからこっちです。これがもしこの位置からのバックスイング引いたこの状態からスタートを切ると肩の方になると思います。肩の方にこう力が切り替わるというか。でもこれを一回下げられてしまうと、次動いた時に肩が使えないんですよ。だいたい胸側の力になってきます。で、胸を怪我する人はまずいないんですよ。胸を、痙攣させる人もほとんどいない。見たことないです。ひょっとしたらいるかもしれないけど、私は見たことないし、怪我する人も見たことないですね。もう胸が痛くてできないっていう人はいないんですよね。でも手が痛くてできない、肘が痛くてできないって人は多いです。で久保田テニスは胸で打つように教えています。右胸の力でフォアハンドは打つようにっていうふうに教えているので、ここから1回下げた状態から打つということが必須になってきます。1回降りて右胸が使えるポジションにして、それから触りに行きます。だから面の作り方はこの位置からこうやって面を作ります。片側に力が入るとこっちで面を作る。手先だったり肘の曲げだったり手先だったりで面を作ると思うんですけども、それじゃなくて久保田テニスのは胸なんで、胸を使った肩の動きで面を開きます。だから面の意識が肩にこの辺にあります。ここで面を開く感じがあって、手先でこうやって合わせる感じは全くないですね。で、これ手先を使うか肩を使うか胸の方を使うかというのはですね、もうどっちかしかないんですよね。右胸の力を使って腕を振る人は手先の動きが止まります。逆に肩の上側を使う、胸側を使わなくて肩の上側を使う場合は手先の動きで面を作って手先でパワーを出そうとします。でこれはもうイエスかノーかはっきりしてますね。半々っていうのがないです。で、皆さんにはまずはっきりさせてほしいんで、ラケットを引いたら、右足の前あたりまで
腕を落としていってほしいです。でその時にラケットフェースをかぶせた状態です。それから触ってほしいです。よく見てくださいね。ここからラケット引いてバックスイング完了したと向こうが前だとして、ここからスタート切ります。今面下向きになってます。でこんなボールはここからスタートしますね。これで球が飛ばせるかどうか。こっからこれ前向きでやる、移行向きでやるとこの状態からこれはトップスピンしか打てない。これで横回転になることはないです。こう触ることはないですから、こう触ってます。ここからこれはまた現金ですから、ヘッドを落として丸く描いて打つのもダメですからね。久保田テニスは面をかぶせて、かぶせたのが起きる時の触り方でスピンになるようにしてるんで、引いて下ろして、でそれから打つ、引いて面をかぶせて打つ、引いて合わせて打つ、引いて休んで打つ、この辺のことは、これが大体その大まかな、3割3割のスイングということなんですけれども、これちょっと1回パッと言ったぐらいでできる人は一人もいないです。絶対間違えます。まだ見たことないです。この説明をしてこうやって話して、でこういうふうにしてくださいって言ってパッとできた人は一人もいないですね。ただやってる人は大体できるようになってきます。変な癖があっても大体この構えからスタートの腕が落ちる状態までできて、で面がかぶせてある状態までできたら大体それでできるようになってくると思います。なので、まだいろんな間違いやすいとか分かりにくい、ミスがたくさんあるので、これからちょっとしばらくはこの3割3割のスイングの、正しいやり方、間違った時の判断の仕方とか、を、たくさん上げていこうと思います。今回は以上です。ありがとうございました。